200回から300回よ。同じ回転数で。同じ回転数で混ぜる。同じ側に。同じ側に。これはダメ。左でも右でも同じように右回りに300回ぐらい回す。300回ぐらい。この納豆菌の力がものすごく空気を含んで、はい、味が上がるんです。味が上がる。ものすごく美味しく。なんかよくね、そうやって食べてらっしゃる方いますけど。言って割には美味しい。これはすごい美味しい。300回ですね。300回。